江戸の夏の夜、屋台で水を売る男性の立ち姿を描いた江戸時代の浮世絵版画。1849年に刊行された三代歌川豊国の夜商い六花仙水売り。花の筋が通った面長の顔は歌舞伎役者の八代目市川團十郎の顔がモデルとなっています。大きな容器に入れて運ばれてきた水は器に入れ、砂糖や白玉を加えて客に提供されていました。涼しげな青い色が頭の輝き、右手に持った手ぬぐいの輪郭と文様、左手と屋台の台の上に見える焼き物の器や看板の鯉が昇る滝の流れと屋台の屋根の市松模様にも白と組み合わせて用いられ、暑い江戸の夏に求められた冷たい飲食物を売る水売りにふさわしい色使いが示されています。